皆さんこんばんは。私たちアレアガールズ SC です。よろしくお願いします。自己紹介していきます。農家の娘、寝顔だけの白色担当、桜涼子です。天真爛漫、ラブリースマイル、赤色担当、山崎春菜です。ストーンミュージックの萌え、黄色担当、江上萌音です。おしゃれにバズーカ、オレンジ担当、愛希です。イケジョドラマ、水色担当、日野子真央です。お願いします。お願いします。はい、アレアガールズ FC ということで、はい、はい、はい、新生でね、新生で、はい、今日初お披露目です。ではね、ラーメンの儀というものをやりまして、ね、あと春菜ちゃんがね、この4人に全員分ラーメンをつけるっていうね、ラーメンの儀をやったんですけれども、頑張ってしまいました。頑張りました。春菜ちゃん頑張ってしまいました。一人でね、よく頑張りました。すごい、ありがとうございます。はい、ラーメンをつけていただいてね、ラーメンに囲まれてやってるステージにはなるんですけど、はい、いや本当に美味しそうなラーメン屋さんがいっぱいあるんだって。みんな食べたよって人いる？今日もちろん食べてますよね。やべえ、元気だね。見えた。やっぱラーメン食べると元気になるのかな。ね、そっかそっか、いいな。私たちにもね、分けてほしかったと思うんだけど、ね、はい、今食べなかった人はこの後食べるってことですよね。もちろん、ね、この後食べたらお食べになられるということで、全員、はい、食べますもんね。ここにいる人はね、ねえちゃんとなおちゃんはね、まだねこのラーメンを食べて、のぞちゃんもない。私ね、一回だけね、あ、そう、そう、普通に行ったんですよね。すごい、お客さんしました。はい、お客さん、一般人でした。一般人でした。食べたい食べたい、アイキちゃんがもうずーっとずーっと食べたい食べたい食べたいって言ってて、だって週にもう2、3日は食べないで生きていけない。できない2、3日すごいね、残念。確かに、まあ、みんな同じぐらい食べてると思うけどね。確かに、だから毎日食べてる人たち絶対たくさんいる。ちょっと無理は確かにたくさんいるかもね。確かに首を振ってる人いっぱいいたけど、あらそんなことないっぽいよ。ないですか。そっかそっか、いや本当にラーメン美味しいお店がいっぱい ありますので ね、はい、みんなで皆さんもね、ライブとともにラーメンもね、一緒に楽しんでいただければなと思います。あ、逆かな、ライブとともにライブまあどちらもですね。よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、次の人いきますかね。はい、それでは次の曲に行きます。それでは聴いてください。ハンガーホンダスケア。Bye.
ありがとうございます。